日本を代表するロールプレイングゲーム、ドラゴンクエストシリーズ。今回はその第1作目となるドラゴンクエスト1の隠れた努力と工夫についてお話ししていきたいと思います。その前に、このチャンネルの登録がまだの方はチャンネル登録お願いします。ROM容量がすごい。容量はたったの 64KB。 ドラゴンクエスト1の ROM 容量についてです。ドラゴンクエスト1のロム容量は 512KB となっています。ゲーム業界のロム容量ってバイトではなくビットなんですよね。というわけで 512KB です。バイト換算するとなんとたったの 64KB。 さて、 64KB ってどんなもんなんでしょう。チャンネルを運営している G さんはゲーム業界ではないものの、30年以上もプログラムと関わってきた人間ですので、一応 64KB という容量の少なさを実感することができるそうです。メモリサイズを表現するのによく文字数で表現したりします。文字コードにもよるんですが、こういった計算をする際には半角英数字で1文字1バイトで求めます。 64KB はなんと6万4千文字となります。新聞だと5ページ強、朝刊1日分にも満たない文字数ですね。あまりピンとこないですか。文字ではなく画像データで説明してみましょう。フルカラーのビットマップだと 150×150 くらいの大きさしかありません。これで 64KB 超えています。どうですか。その容量の少なさを分かってもらえるでしょうか。この 150×150 のビットマップしか表現できないくらいの容量の中に、プログラムやらキャラクター、マップ、地形の絵、武器や防具の数値、モンスターの絵、モンスターのパラメーター、テキストデータなどなど、それらが詰め込まれているわけです。マップデータで言えばアレフガルドだけでも 100×100 くらいの大きさがあります。 100×100 のマップデータを単純にデータ化した場合、 100×100 で1万マス分の地形情報が必要になります。地形の種別としては平原、山、岩山、砂、海、洞窟、橋、町、城、竜王の城と10種類が確認できました。これらに1から10までの番号をつけて1万マスに1つずつ設定します。10までの数値は4ビットが必要となります。というわけで1万 ×4 ということで4万ビット必要となります。バイト換算すると5000バイト、約 5KB 分になってしまいました。マップデータだけで全体の 7% 近くも使ってしまうわけです。ゾッとしますね。まさしくロム容量との戦いだったのではないでしょうか。実際にはファミコンのラム容量とも戦っていたと思いますが、あ、ちなみにファミコンのラム容量は 2KB のようです。少ない。さてさて、当時の開発者はどうやってこの少ないロムにドラゴンクエスト1の世界を詰め込んでいったんでしょうか。容量削減の手段。本題に入る前に、まずこういった容量の節約にはどのような方法があるのかを簡単に説明しておきます。容量節約のアプローチの仕方として大きく2通りがあります。技術的な手法と物理的な手法です。技術的な手法とは、プログラムによってデータ容量を節約する方法になります。皆さんも PC を使っていると ZIP 圧縮とか聞いたことがあると思います。 ZIP はデータを圧縮する技術の一つです。皆さん馴染みの深い JPEG 画像もデータ圧縮の技術を使ったファイルフォーマットになります。例えばリンゴが10個のデータを扱おうとした時、メモリ内にリンゴを10個を並べる方法と、リンゴと10の数字でデータ化するのではメモリサイズに大きな差が出ます。ものすごく単純化すると、箱をメモリ1つとします。リンゴは1つでメモリの箱1つを消費するとしましょう。同じように数字も1つの箱を消費するものとします。リンゴ10個をそのまま10個のデータとして持つと、箱が10個消費されます。次に種別が分かるようにリンゴを箱に1個入れておいて、その横の箱には何個あるかを持つようにします。リンゴ1個と10を入れておく箱の2個だけで済みます。これだけで容量が5分の1に圧縮できたわけです。ただ容量は圧縮できるのですが、画面にリンゴ10個表示するときにプログラムでリンゴと10を読み取り、リンゴ10個を画面に表示する必要があります。単純にリンゴが10個並んでいるのであれば順番に表示するだけなんですが、展開する処理が必要になるわけです。
プログラムの早い遅いを決定するのは非常に単純な一つの絶対的な法則があります。それは実行する処理が多いと遅い、それだけです。処理する命令が多ければ多いほど遅くなります。データも圧縮して容量を小さくすることはできても、展開するプログラムが複雑で長いと遅くてゲームになりません。こういった処理をどれだけ高速に行えるかはまさしくプログラマーの腕の見せ所だったりもします。実際に当時のプログラマーは燃えたんじゃないですかね。当時のプログラマーは今のプログラマーと違い、腕に自信のある職人気質の人だらけでしたので、こういったことは大好物だったんじゃないかと思います。ドラゴンクエスト3のチーフプログラマーである内藤寛さんはご自身のチャンネルで地図データの圧縮について語っていました。連続して並ぶ地形の個数を持たせる方法で圧縮をしていたみたいですね。さて、もう一つのアプローチである物理的な手法です。これは文字通り物理的にデータを節約する手法です。データの中に無駄がないか、不必要なものがないかを見極めて削除していきます。例えばパラメータの中に不必要なパラメータがないかなどですね。実際にドラゴンクエスト1で次のような工夫がされています。主人公のカニ歩き。ドラゴンクエスト1の主人公は前向きのキャラしか用意されていません。常に前を向いています。これは勇者は常に前向きであるといった意味ではありません。横向きのキャラ、後ろ向きのキャラの容量を節約するために削除したからです。王様や姫が歩いていない。王様や姫は基本的に椅子に座っているキャラです。彼らは椅子に座っているので歩く必要がありません。足踏みをするも動いているキャラを用意しないといけないので削減したわけですね。このような方法が物理的な削除のアプローチになります。さて、ドラゴンクエスト1はこれ以外の方法にももっと大胆な方法、物理的な削除によってメモリ節約を実現しています。それがこの方法です。カタカナの一部を削除。ドラゴンクエストはキャラクターのセリフやアイテム名や街の名前、モンスター名などに文字が使われています。漢字はありませんが、ひらがなとカタカナが確認できますよね。このうちカタカナに関しては全部の文字が収録されているわけではなく、一部の文字は端折られています。収録されているのは18文字。い、か、き、こ、し、す、た、と、ほ、ま、み、む、め、ら、る、れ、ろ、ぬになります。さらにへとぎはひらがなと似ているという理由でひらがなとカタカナで使い回しをしています。ですので表現できるカタカナは20文字しかありません。魔法もこの20文字の中で構成されています。濁点は別に濁点だけの文字があるので、ギラのような濁点の表現は可能でした。なんとも涙ぐましい。この努力の副産物で有名なのがダースドラゴンです。本来はダークドラゴンなんですが、カタカナのクが収録されていないので素で代用してダースドラゴンと名付けられました。いかがだったでしょうか。ドラゴンクエスト1誕生の開発者の努力と工夫、このような開発者たちの工夫と努力のおかげで現代まで続くシリーズとなったドラゴンクエストが誕生したかと思うと頭が下がります。楽しかったと思った方は高評価、チャンネル登録お願いします。それではまたお会いしましょう。さようなら。